母さん、初めての日よだれかけを洗った。31日目、ちっちゃな靴下を洗った。110日目、タオルケットを洗った。650日目、仲良しのぬいぐるみを洗った。1035日目、スモックを洗った。1200日目、おねしょのシーツを洗った。1500日目、お遊戯会の衣装を洗った。1750日目、汚れたズボンを洗った。1770日目、入学式の制服を洗った。1950日目、自分で名前を書いた上履きを洗った。2233日目、あ、テスト発見。3520日目、風邪で寝込んだ日のパジャマ。3560日目、やっと出された給食日。4650日目、部活のユニフォーム。5250日目、お父さんのと一緒に洗わないでというブラウスを洗った。まだ干すのある。5400日目、ついにセーラー服を洗った。5480日目、ラブレター。5545日目、どこに手を通すかわからない服を洗った。ちょっと露出多くない。6000日目、バイトの制服。6320日目、文化祭の T シャツ。6410日目、必勝鉢巻き。6489日目、明日で最後の制服を洗った。いつも通り洗った。洗った。6500日目、お母さん、今までずっとありがとう。何よ、当たり前じゃない。1日目、明日着ていくお気に入りのシャツを洗った。母が洗ってくれた洗濯物と同じ匂いがした。花の香りのニュービーズ。